扱いをされるのでございます。皆さん、ここはですね、自由の国、日本でございます。皆さん、ですから意見がですね、違い、あるいは考え方が違い、信仰が違い、思想が違えば、それぞれ意見を言い合いですね、そこは衝突もあることはありますね。しかし、相手の意見が気に食わないといってですね、相手の思想が気に食わない、相手の信仰が気に食わないからといって、相手をですね、皆さん、拉致してですね、襲撃、いわゆる襲いかかって拉致してですね、ワゴン車で連れ去ってですね、大勢で1人に対して、そしてその1人をマンションに監禁して隔離してですね、そして本人がその信仰を捨て去るまでは絶対にその監禁を解かないと、そして一方的に情報を与え続けてですね、本人がその信仰を捨て去るまではその監禁を絶対に解かないというような、皆さん信じられないかもしれませんけれども、それが1日や2日じゃないんですね。なんと皆さん10年以上です。10年以上もの期間、そのような監禁がなされているのでございます。皆さん、10年にしたらそれは短くはないですね。これは私はもうその体験者なのでございます。私はなんと12年5ヶ月という期間、一歩も外に出ることができず、マンションのある一室に監禁され続けて、泣こうが叫ぼうが警察を呼ぼうが、結局まずより無勢でございました。一歩外に出ることができず、血のりになって抵抗しても結局解放されることはありませんでした。皆さん、本当に個人の力というものはこれは弱いものでございまして、大勢でですね、そのような環境にあると皆さん信じられないかもしれませんけれども、そのような状況になることがあるのでございます。皆さんですね、人それぞれ考え方が違いますね。世界でもそれぞれまた紛争と、また宗教や思想やですね、民族の違いで衝突はありますけれども、皆さん、ここは自由と信教のですね、その自由が保障された日本であるはずなんです。しかし相手のですね、その信仰あるいは思想が気に食わない、許せないと言ってですね、話し合いで説得するならいいですね。話し合って、どんどん話し合ってですね、相手を説得する、そういう場が与えられて、そこで出せればいいんでありますけれども、どうしても相手が持っている思想、信教が気に食わないと、許せないと、他にしなくないと、相手のですね、思想を改造し、信教を捨てさせるためには他に手段がないからといって、その人気をですね、大勢で寄ってたかって拉致してですね、ワゴン車で連行して、そしてマンションの一室に閉じ込めてですね、内側から玄関に軟禁状をかけ、2人をかけて軟禁状をかけて、窓という窓には全て内側から開けられないように細工してですね、そして騒ぎ立てるものなら寄ってたかって大勢でもって押さえて、お前が信仰をですね、捨てるまでは絶対にこの監禁を解かないと。皆さん、1日は力がないですね。10年です。10年にもわたってそのような拉致監禁が出されているというですね、それも皆さん、この荻窪の地において、山奥ではないんですね。この荻窪の地においてです。皆さん、このようなことはですね、まさに現実として実際に起こっているんだという、そのことをぜひ荻窪の皆様方に私は知っていただきたいのでございます。皆さん、このようなですね、相手の考え方や信仰や思想がどうしても聞いられない、どうしてもそれをもう何て言いますか、もう嫌いだと言いますかね。じゃあそれはそれでよろしいんですね。ただですね、皆さん、その暴力でもって拉致して監禁してマンションの一室に10年間以上もですね、閉じ込めるというですね、これは皆さん、どう考えてもこの自由と人権の保障されたですね、自由と人権が保障されてなくても、この現代社会においてはこんなことは許されるはずがございません。皆さん、ぜひその辺を皆様方に考えていただければと思います。ぜひ
ご関心のある方はですね、こちらでそのようなまた詳細を記載いたしましたまたビラがございますので、ぜひご関心のある方はですね、そのビラを見ていただければと思います。